時皆さんサーブロットのアナクロバットの一種でもあります。それがモンゴルって結構有名なものになってまして、民族音楽のコンサートのプログラムには必ず入っているものですね。本当に柔軟性がすごいから、皆さんこの生で、はい、じゃないですね。玉座はサックス学校で勉強、学んでいるんですよ。